もあなたと百姓天国。本日は2月の13ですか。はい、ということで、この場所わかりますかね。はい、ここら辺に木が立ってて、畑だったところ。がこうやってされていって畑じゃなくなって6区画に分かれて、そしてとうとう工事が始まりました。家が建つんですね。マジでっていう感じですね。電信柱が立って電源が入ってね、そしてこういう感じですね。今日は雨だから多分工事やられてないんですけど、わーなんか重機が入ったと思ってね。あれは基礎を打ち込んでるんですかね。このコンクリートのこういう基礎のあれですかね。で、この上にコンクリートを流していくんですかね。まあ、ちょっと僕はわからないんで、専門家じゃないんでわからないですけど。いや、とうとう6区画のうちの1区画が売れて、工事が始まりました。ここに多分あと3ヶ月すれば家が建つんですね。早いね。こうやって1年ね、経つともう畑だったところに家が建つんですよね。こうやって本当にどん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 変わっていくんですよね、田舎というのは。まあ都会なんかもっと早いんでしょうけどもね。都会って多分10年経てば全てが変わってしまうんでしょうね。田舎はね、確かにね、僕10年、一つのところに10年いたのは千葉時代だけでしたけど、その前は厚木で4、5年かね。やっぱ千葉で10年いてどうだかな、そこの地区は。でもまあコンビニがね、なくなったりとか潰れたりね、それぐらいですかね。でもまあ畑もポツポツね、なくなったり太陽光に変わったりっていうのはあったんですけどね。新築が建つんだってことは、ここを買った人がいるんですね。いくらなんだろうよくわからないですけど、すごいですね。こうやってね、ここが畑だったところが、こうやって向こうも家建ってるじゃないですか。こうやって繋がったですね。そしてこの隣、今も畑ですよね。この隣ね、多分ここもこの同じ業者さんか知りませんけど、不動産屋さん多分買い付けに来てるんでしょうね。でもなんか今年これ今2月か、まだ確かに暖かくなってないからあれですけど、なんか作付けする積極的にもうなんかやめちゃう方向みたいな感じですね。多分おじいちゃんかおばあちゃんがやってらっしゃるんですね。僕は姿見てないですけど。そしたらまたここからまたさらにね、こうやって今こうなってますけど、ズドンとね、あのまたこの畑にね、土砂が運ばれて、こうやって綺麗にこういう風にね、感じになっていくんでしょうね。っていう風にしてどんどん行って、あそこまでね、まだ畑3枚ぐらいこうやってね、向こうキャベツ今出荷やってるみたいですけど、畑1枚2枚3枚ねあるんですけど、これがもうあそこの家までね繋がるんでしょうね。ということで、そうなんだ、1区画売れたんだ。こうやってあれですかね、1区画ずつ買って販売されるんですかね。僕不動産詳しくないでわからないですけど。そうなんですね。あ、そっか。では向こう側があの段差があるの、向こう側が駐車場とかになってるんだ。ここに家が建つんだね。だそうですね。おかげさまであの軽トラね、今のところ止まってないですね。なんとかお金払ってね、修理してくれたのでよかったですけど、あの井戸のね、業者が来ないですポンプが動かないんでっつってね、1週間前にね、メモ帳持ってね、この住所です、来てくださいって言って、はいはいって言ってね、何の連絡もないですね。はい、いいですね、田舎は本当に。それで商売が成り立つんだから。なので今日はね、また別のちょっと離れたところの業者さんに行って、さっきメモ渡してきたんでね、多分 2,3 日中には来てくれると思うんですけど、まあ田舎って本当にね、なかなかのところですよね。面白いところで、あの大変ですけど。そうなんだ、ここに家が建つんだ。なんかね、こうやってどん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 やっぱりなくなっていくんですよね、農地はね。で、新しい家が建って、はい、画面がおかしい、画面がおかしい、あ、いい、大丈夫
本当スマホの撮影って難しいね。さあそんなわけでね、まあ太陽光ができるのがいいのか、住宅に変わっていくのがいいのか、はたまたコンビニに変わるのがいいのか、ね、農地にとってこれが一番いい選択なんですよね。まあそういう意味ではね、まあ地主さんからすれば何が一番高く売れるのってことだと思うんですけど、多分でも家になるのが一番高く売れるんですかね、家ですかね。あとまあよく言われることですけど、高速道路ですよね。昔僕静岡にいた時にね、第二東名ですよね、第二東名がまだ今みたいにね広がって全然工事がされてない時代、今からだから20年以上前の時に僕静岡にいたんですけど、あの辺でそのもう買収がね始まってた頃の話なんですよね。で第二東名にかかった人とかからなかった人でもう天国と地獄を見たっていう話を聞いたことありますね、そういえばね。でね、結局耕作を畑とかだったらね、畑で耕作している場合とこういう空き地の場合と全然何か違いますよね。なので第二東名がと来る、買収に来るぞってなった瞬間にみんな突然ねトラクターが引っ張り出してきてね、なんか適当に野菜を植え始めたっつってみんな笑ってるっていう話がありましたね、そういえばね。突然やる気を出して皆さん、なんか別に売らなくたっていいわけですかね。そこで農産物を作ってるっていうことがあるならば、空き地よりかはそれでね当然値段が上がるわけでね。それでやっぱりね、東名高速のその買収の価格を確かね1単いくらだったかな、2単で下手したらだからね奥に近い金額みたいなね、場所にもよるんだと思うんですけど、山なんかだったらね、あれ第二東名山削ってますけど、山だったらまたあれなんでしょうけどね、こういう畑とかだったらね多分本当にそこで例えばね少なくとも1単でどれぐらいですか、100万とかね数十万の売り上げを上げていたと仮定して、それが例えば20年ね、というふうに仮定するとね、結構だから億単位になってくるわけですよね、みたいな話ですよね。景気のいい話ですよね。そういう、こう、田舎にはね、こう、滅多に訪れないビッグチャンスがあると皆さん目の色が変わりますから。で、そういうのでも、僕が行った20数年前は静岡のその地域はね、持ちきりだったんですよね。なんかね。で、やっぱりそうやって田舎の人って、そういう話があるとみんなもうなんか、お祭りのように喜んじゃってね。よくわかんないんですけど。まあ、そういう引きこもごもが田舎ではあるわけですよね。何でもそうですけどね。何かがやってくるとか、駅ができるとか、ね。今だったらあれですか、リニアモーターカーのね、あれでね、駅を作る作らないとかってなんかやってますけどね。この三重県で言った亀岡ってところですか、そこになんかリニアの駅ができるできないとかってやってますけど、できないんじゃないですかよくわからないですけど。亀岡に駅作ったってしょうがないなとかって思うんですけど、やっぱりね地元のその市長さんだとかそういう人たちはやっぱりねできるとやっぱり経済発展とか思うんでしょうから、あれですけど、なかなかでもね、なんか田舎ってもうそういうこうなんか道路だとか駅だとかそういうインフラね、そういうなんか公共インフラでしかなんか発展しないっていうのは、まあ僕なんかねの立場ね、こうやって百姓からするとそういうことじゃないんじゃないのってずっと思うっていることなんですけど、まあだから大きくお金が動かないとどうしようもないっていうふうに思うんでしょうかね。それよりやっぱり一人農家が増えた方がね、新規就農者が増えた方が面白くなるんじゃないのっていうふうに思うんですけどね。新規就農者がね10人はい、よそから入ってきて10人がね4桁以上の売り上げ上げて、1人ぐらいがその中で5桁ね、の収入に売り上げ立てば結構その地域って活性化すると思うんですけどもね。そんなことはないんですかね。そういうふうには考えないんですよね、田舎のその自治体やらその地域っていうのはね。でもね、昔僕は千葉にいましたけど、やっぱり外からも入ってきてねガンガンやってる人たちが本当に10人20人っていうところ結構ありますから、そうするとやっぱりね全然活気が違いますよね。で農地もね空いてるところなくなってきますから、実際ねみんなガンガン借りてきますからね。まあそんなことでございました。家が建つんだと思ってね、多分ね
2、3ヶ月で建つでしょ。どんな家が建つかね。はいはい、ということで、という話でございました。はい、軽トラ止まらずに走っておりますね。頑張ってねという話でした。それではまた。